バックグラウンドとか紹介してもらっても大丈夫ですか？アメリカと日本のハーフなんですけども、アメリカで生まれて1歳ぐらいの時に日本にお母さんと一緒に来て、そこから全部大学まで日本で過ごしました。ブラックのハーフとかだと、こういうカーリーヘアで絶対生まれてくる子が多いんですけど、まあ、日本人ってストレートで前髪がある子が多いじゃないですか。の高校生の時代はストレートパーマ当てて前髪作ってたんですよ。ある時気づいて、カーリーヘアって素敵じゃんと思って、海外のインスタとか見るようになって、まあ、高校生とかでハーフの子見るとだいぶストレートにして頑張ってるなと思うんだけど、いつかその自分のカーリーがすごい可愛いっていう日が気づく時が来るから、こんな綺麗なカールになれるんだっていう子が増えたらいいなって。 Introduce yourself in English. My name is Alexis. I'm going to go to the US, California, San Francisco this weekend.